ということで、駅も来ました。いい感じ、焼けてます。美味しそうです。いただきます。おいしい。ステイホーム続きますけれども、もちろん適切な対策をした上で、おいしい。ジェネジ YouTube 動画ご覧いただきありがとうございました。また次回お楽しみに。もう一本食べよう。チャンネル登録、コメント、いいねボタンよろしくお願いします。